乗らねえ。竿先入ったけど乗らねえ。最悪。出過ぎだろ。切れてるよもうワンバでもこの時間だとシーガスかもしんないな。初当たりだね。車じゃないですかね。違います。違います。ありがとう。一枚が大事なんだよね。取るぞ。一枚。長ー。よいしょ。ありがとさん。良い引きですね。ちっちゃいんだけど引きがいいね。よし取れた。こんだけやって1枚か。長っ。
36ですね。36センチ。ありがとさん。よく引きました。36。よく引きね。元気すぎるよ。いけるっしょ。はい、バイバイ。ありがとう。時刻は4時45分ですね。ラインが見えなくなったんで終了したいと思います。どうにか今日この空港でハイプレッシャー HC が6、7人いる中で最後することができました。ご視聴ありがとうございます。今日も宇垣日清でした。バイバイ。